お待たせしました。ついに激闘の火蓋が来た。さあ試合開始。翼くん、得意のヒールリフトで抜いた。あとドリブルを見送る。スライディングでカット。ドリブルでボールを運ぶ。もらったぜ。ジャンピングニーだ。必殺のオーロラフィールドだ。チャージが決まった。ナイスプレーだぞ。キノ君、ボールを狙うも届かない。もらったぞ。スライディングが見えた。まずい。軽やかに待った。ヘドラッキン、ここは抜かせません。サムライ、センターラインを越えて攻め込む。三杉くん、スライディングでカット。ドリブルと見せかけてパス。こちらとぶつかっていった。ブンナークくん、パスを出します。サムライ、敵陣へ攻め込みます。ここでスルーパス。飛びのヒールドで抜いた。キキタのオーロラフェイントだ。パントキック、どこまで運べるか。アウェイチ、慌てて守備に戻る。軽やかに待った。はい、かわした。振り切った。敵陣へ攻め込みます。体ごとぶつかっていった。センターラインを越えて攻め込む。出た、七色のフェイント。激しいタックル。ナイスプレー。翼くん、ボールは友達。渡しません。タックルが炸裂。さあさあ、開幕の時間だよ。高く上げたボールを全力で投げていった。飛ばされた。ここで顔面ブロックだ。シュートの勢いも体で止めました。このスライディングが決まった。石崎くん、ボールを奪うことができません。激しいタックル。キノ君、ここは抜かせません。前半もすでに15分が経過しました。ここからさらに白熱した展開が期待されます。パントキックで大きく蹴り出した。キノ君、ここはパスを出した。横をすり抜けた。さあボールを抑えた。相手の裏をかいた。これは意表をつくドリブル。ナイスプレー。得意のヒールリフトで抜いた。相手の裏をかいた。ナイスプレーだ。敵陣へ攻め込みます。これは10と5の超連携。お互いの長所を生かした最高のシュートだ。横っ飛びで鋭く反応。反応するも決まった。キノ君、このシュートを決めてきた。まだ負けたわけじゃないぞ。ロングパスを受けます。これは見事な個人技だ。センターラインを越えて攻める。翼くん、スライディングでカット。得意のヒールリフトで抜いた。もらったぞ。鋭いスライディング。ドリブルでボールを運ぶ。おっと、側転、バク転、バク宙からのミラクルオーバーヘッドだ。ここで顔面ブロックだ。このタックルは不発に終わります。体でつけいだ。ここで止めた。もらったぞ。横をすり抜けた。これは一騎打ちだ。ボールは高く打ち上がった。空中でぶつかり合う。この対決をものにした。止めた。さすが若林くんです。キノ君、ボールを奪うことができません。息の合った連携プレーが見れるのか。ロングパスだ。レビン君、この攻撃で道を切り開く。ここで勝負を決めた。キャプテンの得意なエリアで仕掛けてくるか。ドリブルでボールを運ぶ。青井君、スライディングでカット。チャージが決まった。サムライ、翼くん、このスライディングが決まった。このヒールリフトだ。これは容赦のない突破だ。これが俺の全力だ。ドラゴンショット、いけ。このシュートを正面から受け止め。
める。このシュートを完璧にブロック。パントキック、どこまで運べるか。見たか、ホームチーム、相手の守備が整う前に一気に攻めたいところ。4点のない突破だ。チャージが決まった。そんな、上から抜いた。激しいタックル。これは意表をつくドリブル。相手の裏をかいた。まずいぞ。ここからチャンスを作れるか。このタックルは不発に終わります。クロスを上げた青井くん。ホームチーム、前半を終えて一歩リード。さあ後半開始。レミンくん、パスを出します。そこ、これは南米式の突破か。パスを回す。はあ、三崎くん、このスライディングが決まった。持ち前のテクニックを見せつける。絶妙な連携プレーを見せつけるか。ワンツーで素早くリターン。セバくん、これは南米式のドリブルだ。ボールは友達、渡しません。セバくん、これは最大限の力を込めたドリブルシュートだ。なんと相手のシュートに合わせさらにシュート。あー、飛んだ。これを正面から抑えに行く。パスを奪った。必殺のシュートでゴールを狙う。このボールに飛びつく。横飛びで抑えた。パントキック、どこまで運べるか。パスをもらった。レミン君、ボールを奪うことができません。このパスは通らない。レミン君、ここからチャンスを作れるか。体ごとぶつかっていった。これは見事な個人技だ。レミン君、激しいタックル。パスを出します。ドリブルでボールを振る。蝶のように舞う。レミン君、ここは抜かせません。そっと7色のフェイント。おっと、側転、バク転、バク中からのミラクルオーバーヘッド。根性だ。ここはとっさに顔面ブロック。ここでボールを受けます。ゴールを狙う。キーパーからのリスタートです。おっと、コロス交代だ。素早く横にかわす。翼くん、得意のヒールリフトで抜いた。このスライディングが決まった。ゴールは友達、渡しません。得意のヒールリフトで抜いた。かわして振り切った。ドリブルと見せかけてパス。このタックルは不発に終わります。相手の裏をかいた。これは意表をつくドリブル。相手の裏をかいた。このタックルは不発に終わります。狙い撃つ。横飛びで鋭く反応。まさに俊敏、ミラクルキーパーだ。パントキックで大きく蹴り出した。このパスをパス、あっと奪い返した。これで三杉君、ここはパスに切り替えた。ここからチャンスを作れるか。これは見事な個人技だ。あと、これはドライブシュートか。キーパー反応できない。見事なゴール。やったぞ。選手は要注目です。それそれ、この調子でいこう。これは見事な個人技だ。そらドリブルでボールを運ぶ。出た、七色のフェイント。三杉君、ナイスプレー。タックルも決めた。蝶のように舞う。ナイスプレー。三杉君、体を反転させかわした。三杉君、ボールを奪うことができません。それ、敵陣へ攻め込む。これは容赦のない突破だ。鋭いスライディング。ナイスプレーだ。お箱のヒールリフトだ。キノ君、ここで止めた。あっと、僕のシュートで決める。アベンジャーだ。ここで勝負だ。ショットだ。キャプテンの得意なエリアで仕掛けてくるか。
若林くん、これはキャッチできない。外してしまった。木野くん、ボールを狙うも届かない。ここは抜かせるぜ。これは容赦のない突破だ。翼くん、スライドでカット。お箱のキールくんか。ナイスプレー。デビンくん、ここは抜かせるぜ。出た、七色のキープ。あ、これはドラゴンソロを超える強力な一撃だ。若林くん、横に飛んだ。これがネットに突き刺さる。見たか、見事なゴール。この選手は要注目です。これだ。はぁ、もっと点を取らなきゃな。葵くん、パスを出すの。翼くん、得意のヒールリフトで抜いた。いよいよ後半アディショナルタイム。両チーム最後の力を振り絞って走ります。ボールを浮かせて抜いた。ナイスプレーだ。このタックルは不発に終わります。このクロスは通るか。これは東方ボールのコンビによる全体シュートだ。ここで真正面からシュートを受け止めた。ガッチリキャッチ、見事なセービング。パントキックで大きく蹴り出した。1点差のしびれるような展開を制して勝利を手にしました。